おお、ほほほ、左右、めっちゃ速いじゃん。今からどんなレンズで撮ってるかを見せるので、ぜひ見てください。こんにちは、エルコです。いつも私のチャンネル見てくれてありがとうございます。今日の動画では最近出たばっかり、そして実は出る前に結構海外の噂ウェブサイトで見てて、すごいいろんな人が気になってた面白いポートレートに最高なレンズを、そして安くてすごくいいレンズを見せようかなと思ってるので、ぜひ最後まで見てくれたらめっちゃ嬉しいです。今日見せるレンズはこれです。トキナの ATX85mm の F1.8 の E マウントレンズの話をするので、そして実際にそれで撮影しているいろんな写真も見せるので、ぜひ最後まで見てくれたらめっちゃ嬉しいです。ではスタート。もし私のチャンネルを初めて見てる人だったら、イルコです。いろんなカメラに関係する話、光の使い方、ポートレート撮影などの話をアップしているので、初めての人だったらぜひ下の赤いチャンネル登録ボタンを押してくれたらめっちゃ嬉しいです。そしてサブチャンネルも最近始めたので、そこにいろんな短い動画とかアップしたりするので、サブチャンネルの URL も上の回路と下の概要欄に URL 入っているので、ぜひそれも見てくれたらめっちゃ嬉しいです。そしてトキナの 85mm、 本題に入りましょう。 85mm の F1.8、 まあ出たのが確か先月かな、先月に出て、そして実は12月あたりから結構、まあなんか海外の噂のウェブサイトに話題になってた面白いレンズです。ポートレートレンズで結構安いです。あの 85mmF1.8 のレンズです。まあどんな写真が撮れるかというと、まあ、それで撮影している写真を今からちょっと見せて、その写真をどうやって撮っているとか、ちょっといろんな話を、しようかなと思います。そして動画の一番最後にこれも見せるけど、まあ、今このフレームで見たら多分分かると思います。ボケが全体的に丸い、端っこまでボケが非常に丸い。でもそれは後でソニーのレンズと比較して、純正のレンズと比較してどんな風に違うかを見せようかなと思います。Okay、 この数週間使って数週間で、ま、何件かのロケで何回かの撮影で実際にこのレンズで、撮影しました。そして実際にそれで撮影している写真のいろいろ見せながら、どんな感じで撮影しているかをちょっとメイキング動画もあるのでいろいろ見せようかなと思います。でレンズを、何回か使って、まあ、一番最初にすごくいい、まあ、印象的な感じは、結構軽いです。かなり、まあ、コンパクトな感じのレンズです。なのでもっとコンパクトな感じとか、そんなに大きなレンズとか撮影に持って行きたくない人だったら、あの結構いい感じの選択肢で、そしてもう一回値段は結構安いです。あのだいたい5万5000円ぐらいの、5万円台の、安くてレンズです。結構シャープです。後でいろんな写真も入れるので、まあ、欲しい人がいればその写真のローファイルも下の概要欄に入れるので、ぜひそれもダウンロードして、まあ、自分でチェックしてくれたらめっちゃ嬉しいです。では一番最初でそれで撮影している、場所の写真はこんな感じです。これも 85mmF1.8 のトキナの ATX のレンズで撮影しています。結構、まあ、1.8 でボケが、まあ、まあ普通にすごく綺麗です。これも、85mmF1.8 で撮影している写真です。でこの写真の撮って出しの写真は、あの撮ったまんまの感じの写真はこんな感じです。これは何も触ってない、撮って出しの α6400 じゃなくて α7R4 の、JPEG です。そして実際に私がちょっとだけ、まあ、ロー現像してちょっとだけ触ったらこんな感じになります。 85mmF1.8 でどんな環境で撮ってるか、どんなライティングで撮ってるかというと、こんな感じで右側からストロボ一つ入れて、そして、まあ、α7R4 に 85mmF1.8 大体ハイスピードシンクロで撮影してます。シャッタースピードは1250分の1で、もちろんフル開放 F1.8 というか、このレンズ多分それ他の設定で使うことは多分ないだろうなと思うけど、開放主義者として感度が100です。ここのロケの3枚とも F1.8 ハイスピードシンクロで、ソフトボックスを使って撮影している写真です。
で今からもう一個のロケの写真も見せます。あの 85mm f/1.8 で撮影している写真、一番最後に今 α6400 で撮影しているけど α7R4 に変えて、そしてまあこのセットに変えて α7R4 に 85mm をつけて、で実際にソニーの動画の瞳 AF がどれだけ実際に使えるかも画面も録画しながら見せようかなと思います。で撮影してた時に普通に写真撮ってた時には正直に全然瞳 AF とかが何か違和感があったりとか全然なかった、全然問題なく普通にピント合って撮影は普通にできました。そしてもう一個のロケの写真も見てみましょう。この辺の写真も 85mm α7R4 85mm f/1.8 で撮影しています。まあ、まずこの写真をちょっとだけ上から撮影しています。ここも同じ感じでほぼ設定は何も変わらないです。あのハイスピードシンクロ2000分の1 f/1.8、感度100で撮影しています。ちょっとズームしてみると、まあ、非常にシャープな感じです。でこの写真は撮って出しでどんな感じなのかを見てみると、これは撮って出し何も触ってない写真です。そして私が若干触ったらこんな感じになります。 α7R4 に、トキノの 85mm で撮影している写真です。そして次の2枚も見てみるとこんな感じです。これも、まあ、同じ感じの設定です。あの2000分の1ハイスピードシンクロで撮影しています。撮って出しの写真はこんな感じです。撮ったまんまだとこんな感じで、そしてあの実際に私が触った感じの写真は、こんな感じになります。トキナ 85mmF1.8 結構軽くて非常に運びやすい、まあ、いい感じのレンズです。そして今から今まだ α6400 で撮影してるけど今は、実際に α7R4 に 85mm をつけて瞳 AF が動画の中で瞳 AF がどれだけちゃんと使えるかも、ぜひ一緒に見てくれたらめっちゃ嬉しいです。ではこれは6400で撮影してます。そして今から α7R4 に変えます。 OK、 今は 85mmF1.8 に変えました。 85mmF1.8 で今こんな感じで後ろの背景が映ってます。そして今から実際にカメラの画面を見せようかなと思って、カメラの画面でどんな風に目を見つけているか、ちゃんと見つけているか、実際にちょっとだけ前行ったり後ろ行ったりするので、そんな感じでどれだけピントが速いかをちょっと見せようかなと思います。 OK、 これは私の、まあ、普通の動画で、そして今映っているのは、まあ、普通に見えているカメラの画面です。瞳 AF がどんな感じなのか、そして実際に自分が動けばちゃんと目を見つけてるかはこれで見れるかなと思います。ちょっとカメラに近づけるとどれだけちゃんと早くピント合わせれるか、結構まあいろいろ見てたら普通に速いレンズだなと思いました。サングラスをつけると、まあ今ここで実は見れるけど、サングラスをつけるとこんな感じに、サングラスでもまあまあ目を見つけたりします。もう一回ちょっと前に来て、結構ピントが速いかなと思います。横向いてても端っこ行っても今横目をすごいいい感じに見つけてます。ほぼ完璧だね。これも 85mm、 ここまで来たらもうカメラの限界なんで無理だけど、もう一回戻ったらすぐ来ました。 85mmF1.8 で今撮影してます。シャッタースピードは無視して、動画の人はシャッタースピード160だろう、何それって多分思った人は分かってます。もう一回早く近づけると非常にピントが速いです。 85mmF1.8 トキナの ATX というレンズで今撮影しています。 OK、 一番最初に約束した比較もう今から見せようかなと思います。今撮影しているのはソニーのレンズ、ソニーの 85mm の F1.8 のあの軽くて、結構多分前の動画でも1回か2回ぐらい動画作っていると思います。そのレンズのボケはちょっと端っこ、この辺とかでしょ、こ
この辺の墓標を見てみると形が丸くない。それ気にする人もいれば全然気にしない人もいると思います。気にする人はこれ結構嫌いな人がいると思います。あのそういうレモンボケ、私はあまりその言葉を使うことないけど、まあこんな感じのボケになります。もう一回この端っこのボケも全然丸くはないでしょ。真ん中がまあそれなりに丸いけど、この辺とか普通に丸いけど、端っこに行くほどボケの形が丸くなくなる。そしてこれは今ソニーの 85mmF1.8 のレンズで撮影しています。今からもう一回、トキナの 85mmF1.8 に変えます。どんな風に今このボケの形が変わるかを、一緒に見てみたいなと思います。ちょっとだけ近づいてみると、今結構近くなっているけどフォーカスがちょっと迷った。まあ、こんな感じで後ろ横端っこのボケがこんな形になります。でちょっと一回戻って、今から、トキナのレンズに戻ります。 OK、 今トキナのレンズ 85mm に戻りました。見た、この違い。今さっきのソニーの 85mm とトキナのレンズの違い、トキナのレンズがほぼ丸いんだよね。端っこでも普通に結構いい感じに丸に映ります。さっきのソニーのレンズがもうちょっとだけなんかもうちょっとだけ形が丸くないけど、そして近づいてみると全体的にすごい、まあほぼまあ完璧な丸に近い感じに映ります。それが結構大きなソニーの 85mm と、トキナの 85mmF1.8 の違いです。でそれに一つそうだろうなという理由があって、フィルター径が違います。ソニーのフィルター径がもうギリギリ多分85の 1.8 が収まるようなサイズになってます。67mm になってます。そしてトキナの 85mm はもうちょっと大きいです。 72mm です。レンズ自体ももうちょっとだけ重たいです。100もうちょっとグラムが重たいです。でも多分まあそれで実際にちゃんと横まで端っこが丸く映るような構図になっています。それも結構個人的にもびっくりしました。だいたいそんなもんかなと思ってた時も、まあ、あったのはあったけど、トキナの 85mm の端っこの方は結構いい感じに丸く映ります。夜景ポートレートとかそういう感じで、結構丸いボケにこだわる人だったら多分すごいこれ喜ぶんじゃないかなと思います。そして最後にだけ、これ本当に最後、今これだけちょっと見せたいと思います。この背景が、この神戸の人は多分、神戸じゃない人もすぐ何かわかるけど、これが多分一番、レンズの端っこまでのボケをいじめる背景です。オリエンタルホテルのこの辺はすごい、まあこの辺はもう形が完全に違うでしょ。真ん中のボケと中心あたりのボケとこの辺のボケが全然違います。これは今ソニーの 85mmF1.8 で撮影しています。そしてこれで終わります。このスポットでもう一回だけ、トキナの 85mm、 あれ迷ったね、ちょっと迷うな、 85mm にもう一回戻して実際にどんな風に映るかを見てみましょう。 OK、 今はトキナの 85mm に戻りました。見てこのさ、やばいよね。結構今自分でもびっくりしてます。夜景でちょっと見たのは見たけど、真ん中も丸いし、端っこまでこの辺まで普通に、後ろのボケ、背景のボケが丸く映ってます。これは多分このレンズの他の、この値段とこのクラスのレンズ、他の 85mm と多分一番大きな印象的な違いなんじゃないかなと思います。完全に後ろのボケが綺麗に丸く映ります。このレンズ気になる人いますか？レンズの URL も下の概要欄に入れるので、気になる人がいればぜひチェックしてくれたら、めっちゃ嬉しいです。あともう一回、写真、今撮影見せてた写真のローファイルも下の概要欄に、多分1週間か2週間ぐらいの期限になるかもしれないけど、ダウンロードできるようにするので、ちゃんと見てみたい人がいれば、ぜひダウンロードして見てください。 OK、 この動画これで終わりたいと思います。サブチャンネルもあるので、上のカードと下の概要欄に URL 入っているので、まだ登録してない人がぜひそれもフォローしてくれたらめっちゃ嬉しいです。この動画を少しでもいいなと思ってくれたら、ぜひ下のイエイボタンも押してくれたら
めっちゃ嬉しいです。ではまた次の動画で会いましょう。バイバイ、エルコでした。最後にちょっとレンズいじめるか、ちょっとレンズいじめるか、ちょっと走るか、走るか、ここまでピント絶対合ってない。そしてどうなってるか私もわからない。